さあどうぞ。私と君は今のところこの時代しか操れないようだ。これだけでは意味はない。何かしらの理由によってここでの変化は私たちの元へたどり着く前に均一化され、小さな何すら届かないからな。だが私も君も少しずつその力の効果圏を広げている。やがて私のいる未来の時代や君のいる過去の時代を直接操れるようになる。ところが問題が生じた。時間は一本道だ。過去も現在も未来もつながっている。パラレルワールドとは多くの世界があるのではない。時間というゴム紐をパチンコ台のように無数の釘を打った台も、どこは釘に引っ掛けていくかということでしかない。そう、たとえ私たちがそれぞれの時代を直接操る力を得たとしても、おのおのがゴム紐を勝手に動かすと動作不良が起こる。他の時代に興味はなくとも時間はつながっているからな。これでは非効率的だ。私たちは素晴らしい力を持っているはずなのに、結局は何も出力できなくなる。今と同じようにな。私たちは互いに競合を起こさないように効率よく力を振るうべきではないかね。さあ、君が何度か体験したようにその都度コロコロ歴史が変わるか、あるいは時間の軸が対処できずに大きな空白となるか、いずれにしても前後に2000年以上挟む私たちには関係のないことだ。それが君の答えか。決裂か。ならばそれでも構わない。無用にゴム紐をかけ直す君のこの時代の指先を消してしまえばいいだけなのだから。本当にやんのかよ。戦いたくなんてないけど、いつでも呼んでほしいんだよ。なんとか勝てたか。いってって、私は敬虔なシスターさんだから懸命に祈りを捧げていたせいで疲れてしまって、つまりご飯の一つも与えてくれないとこれは神に対する冒涜かも。まだだ、私は正しい。そういう風にできている。それにこの時代の人間だってそうされることを望んでいるのだから。この時代の人間だって何もないのは嫌だろう。普通と呼ばれるのは嫌だろう。事件がなければつまらないんだ。刺激がなければ死んでしまうんだ。強い能力、予想外の魔術、
優れた戦果、勝利という結果、そういったものがなければあっという間に忘れ去られてしまうんだ。ならばそれを私たちが与えてあげようじゃないか。私たちはこの時代に対してなら、それにふさわしい力を持っているのだから、その行為に対するささやかなお礼として、私たちはその力を拡大させるのも悪くはないだろう。レベルゼロ最強、うちは任せなさい。なんとか勝てたか。いってって手間かけさせないでよね。まだだ。残念だが、何を語ろうが時代はこちらに傾いている。これは純粋な殴り合いで物事が優劣を決める対戦形式の物語なんだからな。まだだ。私のこの時代の指先は消えていない。まだ私は戦える。どんなに綺麗事を並べたところで、どんなに性善説を振りかざしたところで、ここは殴り合いで決着をつける場所だ。最後に立っていたやつが正義という場所だ。そういう風に世界の構造そのものが組み上がっているのだ。ならば勝たせてやるのが優しさだろう。踏みにじり、奪い取って、自己の功績を積み上げ、おのおのの時代を滑る力の完成という恩恵を手にする。私たちにできる最大限の恩返しは、暴力という形でこそ出力されるべきだ。なあ、いい加減やめようぜ。ビリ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 言うな。油断はしないでください。
んとか勝てたか。いってって。私たちの勝利です。ここは喜びましょう。まだまだだ。所詮私たちはこの時代とは違うもの。いくらこの時代の人物を叩いたところで私の感情力を破壊するには至らない。何が起こっているのかいまいちよく分かっていないんだけどさ、そろそろ俺も本気で幻想をぶっ殺すべき。どうすればいい？ならやっちまえよ。いいよこの体、一度だけてめえに預けてやる。本当にやんのかよ。我が前に立つ意味わかるのであるか。気安く頼んじゃねえぞ。今でやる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 。なんとか勝てたか。いってって。暇つぶしにもならねえ。